皆さんこんにちは、ジュゴンです。ということで今回もウィニングレブン2021の動画を撮っていきたいと思います。はい、ということで今回は今週の週間 FP の予想をやっていきたいと思います。はい、今週はちょっとテンションが上がりますね。いやー、フォワード陣がめちゃくちゃ豪華になりそうで結構楽しみなんですが、今週も予想をやっていきたいと思います。はい、まずはアイコニックの確定情報を見ていきましょう。今週はバイエルンということで、まあ、27日が創立記念日になっているので、おそらくそれ絡みで今回出してきたんじゃないかなと思われます。まあ、メンバーは判明していませんが、中型アップデートでデータを入れた、おそらくカーン、リザラス、シャビアロンソになってくるんじゃないかなと思います。もしかすると2人とかのなる可能性もありますけどね。はい、ということで今週の週間 FP の予想なんですけど、まずは今週日本人選手が大活躍でしたね。まずは南野選手がチェルシー相手にワンゴールの活躍ということで、いい抜け出しからしっかり冷静に相手を見ながらしっかり流し込んだ素晴らしいゴール決めてましたね。まあ、それからウィニングレブンにはね、残念ながら収録されていないので、まあ週間 FP としては来ないんですけど、バイエルン戦で大活躍の1ゴール1アシストだった鎌田選手、もしフランクフルトが収録されていたらワンチャン週間 FP あったんじゃないかなと思ってしまいますよね。はい、まあそれからオランダで言うと中山選手なんかもゴールを決めていたようですが、まあそれらの日本人選手の活躍もね、今週光りましたね。先週の予想の結果確認からいきましょう。先週は7名正解ということで、トニクロース、メレット、ギュンドーワン、ベルフハウス、エンディディ、トリンコンとバストーニということで、まあ残念ながらね、7名ということだったんですけど、まあ目標自体はあくまでね、2桁正解なので、もうちょっとね、しっかりね、予想もしていく必要があるかなと思いました。ということで、早速今週のメンバー予想をやっていきたいと思うんですけど、はい、まずはゴールキーパーから見ていきましょう。ゴールキーパー今週結構、まあほぼ2択だと思ってるんですけど、まずはインテルのハンダノビッチですね。今週はミラノダービーでの活躍ということで、めっちゃすごいセーブありましたので、いや、可能性あるんじゃないかなと思ってますし、あともう一人可能性があるとすれば、エバートンのピックフォード。まあこちらもダービーだったんですね。マージーサイドダービーでリバプールをシャットアウトしているので、いや、こちらも可能性ありそうですよね。あとはレバントのカルデナスって選手が今週28本アトレティコにシュート打たれたんですけど、10セーブで、マンオブザバッチで選ばれてるんですけど、まあ、白球なのでちょっと来にくいですかね。まあ、ハンダノビッチ最近で、ね、何回か来ましたので、まあ、そうなるとピックフォードの可能性の方が高そうかなとは思ったりしますね。はい、続いてディフェンダー見ていきましょう。ディフェンダーはそうですね。うん、ちょっと地味なメンバーではあるかもしれませんが、フランスリーグ1で今首位に立っているリールのジョゼフォンテ。結構ベテランのね、センターバックなんですけど、今週1ゴールの活躍でした。まあ、近レアリティということもあって来る可能性は十分あると思いますし、で、今週一番可能性があるんじゃないかなと思っているのがモナコのマリパンですね。こちらは今週 PSG 戦で1ゴールの活躍でした。チーム2点目を決めて2対0の勝利に大きく貢献しています。まあ、モナコ自体も最近なんか調子いいみたいで、今4位みたいですね。まあ、そのあたりがね、今週のディフェンダーでは注目ですかね。はい、続いて中盤いきましょう。中盤、まずは確定枠におきました、ユトレヒトのストレークという選手ですね。今週2ゴール1アシストで評価満点評価のマンオブザマッチ。試合自体はフォワードで出場していたみたいですが、登録は OMF ということで、まあ、中盤での紹介です。まあ、中盤登録で、まあ、フォワードで出ていたとはいえ、まあ、満点評価であれば来るんじゃないかなと思って今回確定枠に置かせていただきました。それからフィオレンティーナカストロビッリーですね。こちらは今週途中出場で1ゴール1アシストということで、まあ、こちらも十分可能性あると思いますし、はい、それからゲッツェ、こちらも活躍してますね。途中出場2ゴールの活躍ということで、十分な活躍見せております。まあ、それからレアルカゼミーロ、こちらも CS の可能性あるのでどうなのかというところです。1ゴールの活躍、まあ、レアルで来るならカゼミーロの可能性はありそうですよね。あとはワンチャン南野選手の可能性もまあゼロではないと思うんですけど、ちょっと低めではありますかね。今週1ゴールの活躍でした。まあ、中盤自体もまあ選ばれ方によっては豪華になりそうですよね。はい、最後フォワード見ていきましょう。フォワードがもうすごい、めちゃくちゃ紹介したい選手がいるんですけど、まずは一番上イサクですね。今週ハットトリックの活躍ということで、いや、ついにイサク FP 来るんじゃないですかね。確定枠に今回置きました。イサクの能力なんですけど、こんな感じですね。もともとスーパーサブ持っているので、まあ、コマは4というちょっと不安な部分はあるんですが、まあ、スピードが92だったりフィジカルも91ですからね。身長190のラインブレーカー、いや、これは強くなると思いますし、今回どれがトップ強化になるか分かりませんけど、おそらくハットトリックなのでオフェンス系とか、あとは決定力とか、その辺は強化入ると思うので、十分化ける選手になると思うので、この辺どういう強化するのかと、あとスキルですね、どういうスキル追加があるのかとか、まあ、その辺も注目されそうです。はい、それからアーゼット・ボアドゥ2ゴールの活躍ということで、
何週か前に週刊 FP 来たと思うんですけど、今週も十分可能性あると思います。前回 FP で来た時の、ボガドゥの能力こちらになるんですけど、めちゃくちゃ強そう。まあオフェンスセンス95に到達したり、スピード瞬発もめちゃくちゃ速くて、フィジカルボディコンは両刀で、スタミナなんかもしっかりあって、パス値なんかも結構高めのラインブレーカーですね。まあコア5なんですけど、ライブアップデートも比較的乗りやすい選手ではあるので、まあその辺十分可能性がある選手だと思いますし、似たような能力で来る可能性あるので、その辺も注目ですよね。それからレンジャーズのモラレスだったりとか、あとは先週週刊 FP で来ているアルルなんかも今週も活躍しているので、おそらくライブアップデート A つくと思います。それから今週インテルで一番来る可能性があると思っているのがペリシッチですね。今週ミラン戦で2アシストの活躍でした。今日には残念ながら入れませんでしたが、ラウタロとルカク、まあこの辺は結構ね FP 化もされているということで、まあ先週オバメがハットトリックしてこなかったですけど、まあそういうパターンもあって、今週ペリシッチの可能性は十分あるかなと思ってます。それからメインパートナー枠で言うと、今週マンチェスターユナイテッドが唯一の勝利クラブということで、まあ自分可能性があると思います。その中でもラッシュフォードの可能性はありそうですね。あとはマレンですね。今回も途中出場での1ゴール1アシストということで、同じペースベイだとゲッツェがね、途中出場で2ゴールなので、その辺ちょっと難しいところではあるんですけど、まあこれが前回来たマレンのね、周回 FP なんですけど、まあその時もねスーパーサブの追加なんかもありましたので、まあなんといってもスピード瞬発がめちゃくちゃ速いラインブレーカーで、まあ後の能力もね結構バランスよく持っている。前回取り逃したという方は今週来てくれると結構嬉しいんじゃないかなと思う選手の一人ですね。それからアーセナル戦で1ゴールの活躍だったマンチェスターシティスターリングですね。ただマンチェスターシティも来週のねクラセルの可能性あるので、まあその辺がどうなのかなというところではあります。はい、では予想11人紹介していきましょう。まずゴールキーパーハンダドビッチと悩んだんですけど、まあ今週はエバートのピックフォードということで、マージーサイドダービーでリバプールを破ったこのゴールキーパー来るんじゃないかなと思います。ちょっと身長は小柄なんですけど、まあ、最近 FP 化もねないということで、その辺も込みで今回はピックフォードになるんじゃないかなと思ってます。はい、続いてディフェンダーいきましょう。ディフェンダーで言うと、今週上位対決を制したモナコからマリパンですね。今週1ゴールの活躍でした。こぼれたところをシュートコースを見定めてシュートっていうフォワード顔負けのね追加点を決めていますね。試合自体を PSG シャットアウトしていましたので、ここは来る可能性十分あると思います。それからトリノのブレーメルという選手、今週1ゴールの活躍だったんですけど、コーナーキックからヘディングで決勝ゴールを決めています。この選手はヘッダー持ってるのでヘッダーはつかないと思うんですけど、身長188センチのオーバーラップを持ちのセンターバックですね。まあ十分可能性はあると思います。評価めちゃくちゃ高かったですね。それから同じ評価だったニームのメリングというサイドバックの選手、今週1ゴールの活躍でした。先制点をグランダークロスからダイレクトで決めているということで、おそらくサイドバックですけどワンタッチシュートをつくんじゃないかなと思ってます。はい、続いて中盤いきましょう。中盤3名にするか2名にするか最後まで悩んだんですけど、まあ、今週はフォワード枠が豪華になると期待して、今週は中盤2枠にしました。まずはカストロビッリというフィオレンティーナの選手、今週途中出場での1ゴール1アシストということで、こぼれ球をボレーシュートで1ゴールと、あとは相手のパスミスからショートカウンターでアシストを記録しています。途中出場ということもあって、スーパーサブの可能性は十分あるんじゃないかなと思う選手ですね。はい、最後フォワード5枠にしたんですけど、まずはインテルのペリシッチ、まあ、ラウタロルカクはやはり週刊 FP だとか FP で登場回数多いので、まあ、今週ダービーということもあったので、まあ、誰かは来ると思うんですけど、まあそうなるとペリシッチの可能性は十分ありそうです。今週は2アシストということで、3対0の勝利の2点目と3点目のアシストを記録しています。クロスからアシストしてますね。まあ3点目のアシストはもうほとんどルカクの仕掛けと、もう迫力がすごかったなという印象をねかなり受けたんですけど、はい、まあそのような形でアシストもついております。今週メインパートナー枠で言うと、バイエルンとアーセナルが試合敗れて、バルセロナが引き分け、ユベントスは火曜日の試合ということで、まあそうなるとメインパートナーもユナイテッドから必然的に出すしかないので、そうなるとラッシュフォードは来るんじゃないかなと思って入れてみました。まあ来週のね CS の候補にマンチェスターダービーもあるんですけど、まあその辺どうなるかはちょっと気にはなりますね。それからアタランタ、ムリエルですね。今週1ゴール1アシストということで、まあ今週ねアタランタは CS が出ているので、まあその辺との兼ね合いからムリエルが来る可能性は十分あると思いますし、まあ今週ナポリ戦っていうのもねかなり大きいですよね。ちなみにアタランタは後半4得点の大爆発を見せたんですけど、クロスからサパタのゴールをアシストして、パスカットから仕掛けてニアへズドンという3点目をね自ら決めています。ムリエル自体もスーパーサブ持っている選手なので、かなりね来てくれると嬉しい選手の一人だとは思いますね。それからイサクですね。今週ハットトリックの活躍でした。いや来るんじゃないかなと思っております。後方から来た浮き球をボレーで決めたりとか、あとはスルーパスからループシュート、あとはグランダークロスから合わせたゴールなんかもありましたので、まあスキルつい
以下もいろんなものね追加される可能性はあるんじゃないかなと思ってる。かなり期待できる選手だと思ってます。はい、そして最後の枠はポワドゥを入れます。マリンにするかポワドゥにするかで悩んだんですけど、まあ今週は評価を見てポワドゥにさせていただきました。まあポワドゥもマリンもかなりね能力的には悪くない、申し分ない選手だと思うので、まあこの辺の FP かちょっと楽しみですよね。はい、ということで今回は週間 FP の予想をやってきました。いかがだったでしょうか。まあとりあえずイサク、ポワドゥ、マレン、この3人の中から2名はね来てほしいなと思っているので、その辺コナミさんにお祈りしておこうと思います。こちらのチャンネルではこのように週間 FP の予想を毎週やっているので、よければチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。ということで今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。